はい、皆さんどうも、岩ちゃんチャンネル、岩ちゃん YouTube です。どうも、今日は岸壁、横須賀の猿島が見えるところから横須賀の岸壁に来ています。寒いですけど、この時間は寒い。確かに来るんじゃなかったと今思ってます、自分が。一瞬サブチャンネルで岩ちゃんチャンネルがあるから岩ちゃんチャンネルって言おうとしちゃった。サブアカで映してもよかったんだけどね。これちょうど飛行機が飛んでますわ。見えるかな、飛行機。雲、そう、晴れてればよく見えるんだけどね。晴れてればよく見えますよ。ここ仕事帰りに来ちゃったけど、寒いわやっぱし。仕事帰り来ちゃいましたけど寒いですわ。この下だったら誰も走ってないしいいかな。こんな感じですね、こんな感じ。皆さんもぜひ横須賀に来た時はこの岸壁歩いてみてください。夏とかあったかい春とかいいんじゃないですか、ここ歩くのに。ちょうどまっすぐ行くと温泉もありますからね。ぜひ、もっとまっすぐ行くと橋井水とか観音崎の方ですね。あそこもいいですよ、観音崎の方。もし行く機会があればぜひ皆さん遊びに来てください、横須賀に。ちょっと手が冷たくなってくるので、ちょっとこの辺でちょっと切りたいと思います、動画。はい、また次の動画でお会いしましょう。皆さんさようなら。